攻めたいと思ってトップスピンばっか使っててもかなり危ないです。バックでどうやって攻めていくかっていう戦術を理解してるかどうかっていうのが結構重要なわけですね。ディミトロフから学んでいきます。フォアハンドを打つためにバックを使うっていうのが上手なんですよ。はい、ということでね、今日は、ディミトロフから学ぶ片手バックハンドの、攻めのね戦術について、やっていこうと思います。で、最初の前半部分はですね、前半部分は僕がですねやらない片手バックの攻めで、やらないことトップ3ということで、やっていきたいと思います。はい。で、僕は別に片手バックは自分の武器ではないです。はい。で、得意じゃないんだけど、やっぱりバックを打たないっていうのは絶対に避けられないんで、避けられないんで、こう試合でどういう風にバックを使っていくのかっていうのを参考にしてみてください。で、やっぱ片手バックがもう武器ですよみたいな、ワオリンカみたいな人ってあんまいないですよね。で、どっちかっていうとバックよりもバックよりもフォアでこう攻めてってっていう人の方がタイプ的には多いと思うんで、ね、そこの片手バックを攻めて使うっていうのはどうやってやってるのかっていうのは結構参考になると思いますんで、で、逆にやっぱ弱点になりやすい武器ではない、片手バックでやらないことっていうのを結構ね押さえておいた方がいいんで、そこをね3つ紹介していきたいと思います。途中でね全然途中で質問してもらっても全然 OK です。はい、ということでね、まずやっていきましょう。片手バックの攻めで、やらないことトップ3ということで、まず、第3位です。はい。片手バックっていうんでスライスも入れてます。はい。第3位、下がったところからスライスを打つことです。はい。下がったところからのスライスっていうのは結構危ないです。はい。なぜかというと、やっぱり下がってる分、下がってるんでね、勢い出せないんですよ。スライスだと勢い出せないから、勢い出したかったらやっぱトップスピンで打つっていうのが必要なんですね。で、ラケット触れるんで、だしトップスピンなんである程度スピード出してもコードに収めることができるんで、トップスピンの方がいいと。で、スライスで打つとなんでそんな危険かっていうと、もう下がったとこからスライスで構えたって言った瞬間に相手は、ネットプレーを狙ってきます。はい。やっぱり速いボールがないっていうのと、あとはそこから、スライスだと角度つくボールがないから、ネット出やすいっていうのと、あとは下がったとこからスライスだからもう確定で浮いてくるっていうのがあるんで、やっぱりね、スライスでこう、なんていうの、後ろから打とうとすると、ネットプレーをやられちゃいますので、やっぱそこはきついです。で、スライスでもしね、じゃあ相手ネット出てきたってなっても、ここからね低く沈めるのものすごく難しいですよ。下がったところから低く沈めるのってめちゃくちゃ難しいんですね。だし、時間があるんで、相手は低いってなったら一回下がってこうやって止まってもう構えて打つっていうのができちゃうんですよ。だからやっぱりスライスで下がったから打つっていうのは結構危険です。で、浮いてきたらもうねパシッて打たれちゃうしっていうんで、やっぱそこ結構狙われちゃうんで、僕はですね、下がったとかスライスは使わないようにしています。で、スライスを、後ろに下がってこうね、スライス打つんじゃなくてどうするかっていうと、やっぱトップスピンですよ。トップスピンで高いボールかつ深いボールを打つっていうのが基本です。はい。下がりきって構えてバチーンってトップスピンで打つと、やっぱりね、片手なんでラケットめちゃ触れるじゃないですか。両手バックよりも片手の方が触れるじゃないですか。だからどうなるかっていうと、スイングスピードをものすごく出せるんで、ボールを飛ばすことができるんですよ。だから後ろから打ってもボールに勢い出せるっていうのが片手バックの強みなんで、やっぱ下がったとこはこうやってフルスイングするっていうのが、やっぱり重要ですね。はい。で、あとはやっぱ下がったとこから角度つけるのって難しいですよね。下がったとこから角度つけるっていうのは相当
コントロールも必要だし、やっぱ速度も出せないんで、角度つけるってなっても。まあ、わかりやすい例で言うと、じゃあ、ネットのめちゃくちゃ近くに行った方が、ボレーで、ね、アングルボレーとかシュってできますよね。角度つけて。もうめっちゃ横にできるじゃないですか。だけど、同じような感じの角度を狙おうと思ってもできないですよね。下がったとこからだったら。っていうのと同じで、前に行った方が角度はつけやすい。後ろに行ったら角度つけにくくなっちゃうんですよ。だから、やっぱり角度つけない分、どこで相手に攻められないようにするかっていうのは、球威、ボールの強さで、とか深さで、スピンをかけて、こうやって全身力出して相手に中に入ってこられないようにするっていうのが必要になってくるので、やっぱね、ここの、なんていうの、下がったところっていうのはスライスじゃなくてトップスピンで打つっていうのが基本ですね。ということで、第3位が、下がったところからスライスを打つでした。はい。で、続いて、片手バックの攻めで、やらないこと、トップ3の第2位です。はい、第2位。すべてトップスピンで打つですね。はい、攻めだからといってトップスピンじゃないんですよ。スライスもあるんですよ。だし、やっぱりね、トップスピンで打てる範囲っていうのはかなり狭いです。だから、スライスを上手に使いながら、組み立てなきゃいけないんですね。だけど、攻めたいと思ってトップスピンばっか使っててもかなり危ないです。スライスで、ペースを一回落としたりとか、あとはね、ペースを落として相手に、こうなんだろう、プレイさせるとか、あとは、まあ、スライスで展開するとかね、ストレートに展開する。相手をストレートに動かすとかね。っていうんで、スライスを使っていきたいんですよ。だけど、全部それをトップスピンでやろうとかっていうのは、かなり難しいです。はい。なので、やっぱり、全部トップスピンよりかは、バランスよく、スライスも使う、トップスピンも使う。っていう風にやった方が、効果的に使えますね。はい。なので、僕はね、今はスライスが結構多いんですけど、最近ね、ちょっとずつね、トップスピンでも使えるように練習はしてるんですけど、スライスは、やっぱ緊張した場面でも強いです。はい。だから、全部トップスピンって言うんじゃなくて、バランスよくですね。ということでね、僕が、やらないことの第2位が、全部トップスピンですね。はい。じゃあ、第1位。僕がやらないこと、片手バックで僕が攻めでやらないこと、第1位。ダウンザラインをたくさん使うことです。はい。ダウンザラインは僕基本的に打ちません。はい。基本的に打たないです。で、やっぱり、ですね、ストレートを打つときっていうのは回り込みがいいんですよ。回り込んだときにストレートに打つっていうのが僕がやりたいことなんですよ。なんでかっていうと、そもそもバックでコントロールするのが難しいから。だから、バックで、ストレートに攻めるとかは、やんないです。はい。で、やんないんですが、最近はね、ちょっとずつね、ストレートにも打つっていうのを練習してるんですけど、それもちゃんと、なんだろう、攻めというか、繋がってるんですよ。片手バックのストレート一本だけじゃなくて。どういうことかっていうと、僕は、フォアハンドを打つために、フォアをたくさん打つためにバック使うんですよ。だから、ストレートに打つときでも、絶対にフォアハンドでプレイできるように、持っていくっていう意味での使い方をしているわけですよ。だから、ダウンザラインを、ね、たくさん打った方がいいとか、ダウンザラインで相手を動かした方がいいとか、っていうのは、あんまいっぱい使わない方がいいです。じゃあ、ダウンザラインをたくさん使ってもいい人っていうのはいるんですよ。どういう人かっていうと、バックが武器の人。バックが武器の人は、ストレート打ってもいいと思います。はい。ですね。だから、バックハンドが武器で、クロスにも、ストレートにも、コントロールできると。しかも、ワウリンカみたいに、めちゃくちゃ、パワーがあるみたいな感じだったら、ダウンザラインを打たない意味はないんですよ。はい。で、だし、やっぱり、バックハンドで、こうやってやってるから、なんていうの、相手もそのもっとこうフォアに動かさなきゃとかっていう風にできるんで、
だからバックでなんていうのダウンザラインを使うっていうのは武器の人が片手バックが武器の人は全然 OK だけど、そうじゃない人はあんまり、なんだろうストレートにむやみに打ちすぎないようにした方がいいと思いますね。やっぱりねクロスストレートって打つの難しいじゃないですか。クロスに打ってストレートに打ってって難しいですよね。コース変えるからだし、あとはクロスクロスクロスで連続クロスで打つ方が簡単ですよね。だからシンプルにバックのミスを減らせるっていう意味でもダウンザラインのをたくさん使うっていうのはあまりねおすすめはしません。だから僕ねバック打つときは基本的にはストレートに打つときはスライスなんだけど、それ以外はほとんどクロスだと思います。はい、まあ、ストレートに打つときはパッシングとかもありますよ。パッシング、うん、パッシングストレートは使わなきゃダメですけど、それ以外の時にストレートあんま使わないですね。はい、だから僕と対戦した時はこの人バックストレート打ってこないなと思いながらやってください。はい、っていう感じで僕はねあんまり、まあ今言ったね3つのことあんまやんないんですよバックでは。はい、でじゃあどうやって片手バックで攻めたらいいんっていう話ですよね。はい、これをね今続きはメンバーシップでやっていきます。はい、やっぱりね片手バックでも攻めれた方がいいです。だしなんで片手にするかっていうとボールの勢いを出すためなんですよ。ボールの勢いを出すために片手にしてるんですよ。だから両手バックはじゃあどういうことかっていうと安定なんですよ。両手バックでエネルギー出そうっていうのは相当難しいです。だったらエネルギー出すんだったら片手バックの方がいいです。だから両手バックっていうのはもうめちゃくちゃ簡単だと思います。僕ね両手バックじゃないんだけど両手バックのリターンがね簡単すぎて、あこれはね簡単だわと思いました。早いサーブ返せるわ、両手だったらパパンって返せるわみたいな。片手は結構リターンのなんていうの早いリターンを返すの難しすぎてそこで結構つまずく人多いと思うんですけど、両手やったらやっぱこういう安定がミスを減らすっていうのは両手バックしやすいんだなっていうのはすごい思います。なんだけどバックで攻撃するっていうのはなかなか難しいですね。で両手バックでストレートにコントロールするのってかなり難しいです。だからやっぱりフォアをたくさん使った方がいいって言われるんですよね。バックが得意な人でも、バックが得意な人でも結構回り込んでる人いるじゃないですか。例えば錦織圭さん、あの人はもうトップレベル、世界のトップレベルなら両手バックハンドの人ですよ。だけど回り込みに持ってってるじゃないですか。っていうのでやっぱり両手のバックハンドが武器の人でも回り込みに持っていくんですよ。だしやっぱり片手バックの人もそのバックハンドが弱点だからといって攻めないわけにはいかないんですよ。やっぱ強い相手に勝つためにはバックで何もしないとか、何もしないでフォアだけでやるっていうのは限界があるわけですよ。やっぱりよくあるね、バックハンドプレイヤーに対しての対策、回り込みをたくさん使ってくる人の対策であるのがフォア側に動かす、フォア側に動かしてバックのスペースを空けるとかみたいに、そういうのをやってきた時にやっぱバックハンド打たなきゃいけないんですよ。でじゃあ相手はね対戦してて、ね、相手バックが弱点だわと思ってやってるわけですよ。そこでどうですか、片手バックハンドで攻められたら弱点だと思って緩いボールね、しょぼいボールを送ったと思ったら片手バックでしばかれてね攻撃されてみてくださいよ。うわバックでも打たれんのってなるわけですよ。ってなるとめちゃくちゃプレッシャーかかるじゃないですか。うわこれバックに簡単なボール打てないなみたいな。もうちょっと慎重にバックにちゃんと狙わないとこれ普通に打たれるぞってなるわけですよ。でその時に必要なのがちゃんとそのバックでどうやって攻めていくかっていう戦術を理解してるかどうかっていうのが結構重要なわけですね。なので今回はその攻めるための戦術についてね解説していきたいと思います。でそれをですねディミトロフから学んでいきます。はい、ディミトロフはフォアハンドプレイヤーです。はい、あの人はフォアハンドプレイヤーなんですよ。だからバックを使うのが上手です。なんて言ったらいいの、フォアハンドを打つためにバックを使うっていうのが上手なんですよ。だし別にバック下手じゃないです。下手じゃないんでバックでもいろいろできるんですよ。
だからめちゃくちゃ参考になります。僕に結構プレイスタイル似てると思うんで、結構参考にしてるんですね。でそこでディミトロフがやっているその片手バックで攻める時の戦術っていうのを今日は紹介していきたいと思います。はい、ということでね、この先はメンバーシップにて、やっていくんですが、今ねこれリアルタイムでライブでやってるんですけど、リアルタイムの方はこの続き見ることができます。はい、なんだけどライブが終わったらこのライブ、アーカイブ消えるんで見れなくなっちゃいます。メンバーシップに入ってたら、過去のアーカイブとかこのライブの、続きの部分とかアーカイブで残してるんで見れるようになります。なんだけどリアルタイムだけだったら無料で見れます。はい、なんでかっていうと、YouTube の、ね、メンバーシップって無料体験期間というのがないんですよね。 Netflix とか Spotify みたいに入って、ね、お試し期間ってあるじゃないですか。そこで継続するかどうするやめるかみたいな感じだと思うんですけど、それがないんですよ。だからどうするかっていうと、僕の場合はもうこのリアルタイムで見るっていうのを、無料お試し期間ということにしてますんで、ぜひねリアルタイムで見て、あこの内容もうちょっと詳しく聞きたいなとか、過去の内容であこれめっちゃ聞いてみたいなと思う内容があったら、ぜひねメンバーシップ登録してください。ということでね、続きメンバーシップにてやっていきたいと思います。はい、では無料の方ありがとうございました。また次のライブでお待ちしてます。